の確認なら司法書士法人中央事務所がお送りします。 JFM トラフィックアップデート日本道路交通情報センターの水村さん、お願いします。はい、首都高速道路は事故や停止車両で渋滞しているところがあります。中央環状線の江北ジャンクション方面に向かう内回りは小菅で乗用車同士の事故のため小松川ジャンクションまで6キロ渋滞しています。静清町から千住新橋までの所要時間は30分です。この事故の影響で6号線の下りも堀切ジャンクションを先頭に向島まで4キロ渋滞しています。川口線の下りは鹿浜橋にトラックが止まっているため中央環状線外回りの王子南まで渋滞しています。この他の状況です。東京外環道の大泉ジャンクション方面に向かう内回りは和光インターで火はすでに消えていますがトラックの火災があったため4キロ渋滞しています。千葉県の京葉道路の下りは船橋料金所付近で1キロ渋滞しています。一般道路は千葉県の国道357号線の習志野方面に向かう東行きが市川市本名徳でミキサー車と軽乗用車の事故のため浦安市内に伸びて6キロ渋滞しています。この影響で首都高速湾岸線東行きも千鳥町出口で3キロ渋滞しています。日本道路交通情報センターでした。水村さん、ありがとうございました。 JFM トラフィックアップデート次は12時57分頃にお伝えします。